ーがいない平和な世界でございます。事件が起こらないっていうね。解散ネーム、おー来た。こうやっていきなり来るんですよ、いきなり。さあ行きましょう。さあ一応1セット50ゲーム、この最中に状態上げて上乗せとくか、もしくはボーナスを引ければ熱いです。チャンス目、ナイスチャンス目。だがショート、ここでスイカ、届いた、チャンス、 ありがとうございます、いただきました。多分ボーナスじゃないですか、これレインボー、やったー。特化ゾーンですね、仕置きの時、チャンス目からかな。これがなかなか難しいんですよ。一番右に行けばチャンスです。おばちゃん、おばちゃん来て、だけどメガネのカットイン出てきますね、大体。ほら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 、あー来ちゃいました。一番ちょっと期待度の低い、よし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 、青ですけど揃うこともある、揃わない。このカットインを出して揃えば上乗せ、あーダメだ、あーやばい、残り2ゲーム、うわあ、まあダメでした。まあここで転落するまでチャンスはあります。おお、レア役来たかな、よーし、チャンス目、熱い、プラス2ゲーム、あー2ゲームかー、あ、ダメだ。わあ最悪や、最悪や、わあ最悪、終了です。こういうことです。一応これで、周期の時に入ったのでプラス10ゲームはありましたけれども、その上乗せ特化ゾーン中に何も引けずに、まあそれで終わってしまったっていう感じです。一応ゲーム数の減算
まあ、止まりますので、その分20ゲームの上乗せみたいなもんかな。で一応ここあの衣装を変更できるんですけど、着物巫女ナース、あ水着あるよ、ああ、ちょっと待ってちょっと待って、初めて出た、まあ、そんなに言ってないからなんですけど、一応これ水着が選択できるんで、次回天国 A が期待の 25%、 次回天国 B が 25%、 であともう一個、悪魔、ここで、悪魔が選択できるようになっているので、この悪魔が設定4以上で出現率がアップします。設定1から3だとあの結構低いんですよ、1.6% で、設定4から6だと 6.3% なんで、設定4以上の可能性が出てきました。ちょっと期待ができるようになりました。わー初めて出た。なので一応この選択、ま、画面は皆さんぜひ見てください。ヒントが隠されてます。ちょっと気持ちが上がったんで、なんとかちょっとこの ART 中にボーナスを引ければいいですね。よし、恨み恨み恨み、これでよし、今日チェリー熱い、頼む、上乗せとくか、恨みに2連続、おー上乗せきました、直乗せプラス10ゲーム、その後まだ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 ある、上乗せとくか、いってノクレンは弱い、ただの赤い炎、発展、20回、うーん30とか惜しかったけど、ダメだ、6つ、なんかもう最初の何回かでバンって行くことあるんですけど、いやーダメだな、わらわら終わる、あら、これだと思った2台がね外れてるので、これじゃないだろうってやつに座ってみようかな、すごっ増えとる増えとる、いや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 、どんだけ、え22連チャンだ、一撃ですよ一撃、それでは3代目いきたいと思います。そろそろね一回はね当てたいよね、時短でもいいからさ、最初に選んだ2台はなんとなく私の直感がこれだって言ってたやつだったので、今回は絶対これはないなっていう台にしてみました。この台で当たれば私の直感が腐っていたということで、この台でもダメなら今日の私は腐ってるということで諦めがつくので、ちょっと今日はガロの日じゃないのかもしれない、私的にね、アホなんだけど
走りが良かった。ここは緑、出た。この子、この子の位置づけがよくわからない。あの子がよくわからない。どういうキャラなんだろう。最後の移動をいや最後かわかんないけど、これはちょっと打てないですね。ちゃんと選ぶわ直感とかじゃなく、まだ続いてた28回。4代目です頑張る。青保留、青保留以外見てないもんな。あー一応剣そうだ、剣刺さって外してるんだ今日。はーはー、うん、一応議事連は、おーロー継続でお願いします。お願い、おー VF2 進めば進むほどチャンス、まだまだ。硬いんだもんこいつ。終了のお知らせでございますダメだ、ああもう撃破せよが青の時点でダメですね。ちょっと映れたいやうわ刺さった
でもホゼロ怖いな。押せなかった。この携帯が変わるといいんですけどね。いやー変わんない。もう一回。いやー変わらないじゃないか。ゲジさん、赤。おお、お願いします。あえてここで当たってしまうっていうのもね、 ST 濃厚っていうね、美味しい感じなので。お、ウィークした、初めて見た。え、誰かいる、怖い怖い怖い、初めて見た。発展濃厚なのかな。ライトニングない。誰だ、来た来た。あー、もう本当お願い。すごい心臓バクバクいってる。怖い。ガロケンすらさせーって言ってもらえない。わー、剣2本外した、やばい、今日もうダメかも。わーひどい、わーひどい、終わった。さあこれで、終了してしまいました。まあ一応最初に水着があったので、まあ、もしかしたらあの天国で100ゲーム以内でまた全勝いってくれるかもしれないです。あら、あららら、これ揃っちゃう、これ今止まってた。あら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 、チャンスゾーン仕置きチャレンジ。あ、そして、一応恨みレベルが2から地獄流し降格リースです。で3まで達成するともうここで RT 確定で、4まで行くと、まあ、行ったことないですけど仕置きの時まで確定になります。レベル2スタートです。さあそれではこの8ゲーム間バー揃いで ART 確定。
これ大事ですからね。 CZ で当選したことないんで、ちょっと今日こそやりたいんですよ。レア役飛行がですからね、チャンス目飛行が当たんないんで。あー今高確率よ、あなたレア役、あれチャンス目だ。ほらうわーもう最悪、ほらあーこういうことですよ、ひどい。もうレベル2スタートなかなかないのにやられた。あら、ここで揃えば CZ、 あら、揃った。さっきのキョーベルか、ゲーム数で全勝いってたんですけど、ここで仕置きチャレンジ101ゲーム、これが通常のもので、先ほどのがレベル2スタート。赤いですね。さあどうでしょう、行きます。おー来た、これでレベルアップ、これで、レベル2です、高確率。わあダメだ、終了。ちょっと難しいな、もう普通の台は前兆にいたら、CZ カットされることが結構あるんですけど、まあ、本前兆にいた場合ですね。でも天国っていうのが、前回の LT 中にちょっと示唆が出てたので、おそらく CZ じゃなく普通に本前兆にいて、その最中に CZ に入ったけど CZ を透かしての、天国での当たりだと思います。でレア役通過、まあ、とりあえずこれで2回目の ART 突入です。110ゲーム、ラストダメだ、あー消えてしまった。70ゲーム、234枚です。びっくりした、シンガロー、シンガロー行った。これはチャンス。マジで、本当お願いします。いやもう一回。おお行った、ひじさん。緑、初めての緑。いや7点とかでよかったな。かっこいい、お願いします。今日1、あいやでも剣の方が強いかな。よし来た、ライトニング来ました。 57% オーバーお願い、あと
スです。お願いします。まあまあまあ、克服します。本当にお願いします。よろしくお願いします。あーマジかー、ほーれー敗北からのそこでブラックアウトからの復活っていうパターンもあるんですけどね。時短ですかね。残念ながら時短でございます。いやー終わる。終わってしまいました。わあ。ごっちゃんですがありますよ。私これ2回ぐらい当てたんですが、初当たり引いたんですけど1回も連チャンしたことないんですよ。じゃあカロリミット置いていこう。取らないでねカロリミット。はい、それではですね、最後の一勝負ということでごちゃんですマックスタイプ打ち止め制のコーナーに、やってまいりました。まあ、今日ほら誰かが初当たり1回引いてますけど、この方も連チャンしてないですね。私も今まで大当たり引いたものの連チャンさせられてないので、ちょっと今日はここで最後1万パス目指して頑張りたいと思います。一応保留変化のチャンスで青か、お緑まで行きましたね。さあそれ以上に行けばいいんだけど、あーダメか。この次ドーン。さあ保留変化で緑からチャンスで、まだまだまず1個。さあ2番よいよいよい。もういっちゃうもういっちゃうもういっちゃう。おっ相撲です相撲。あ、赤になりました。保留が赤まで。こっからこっからさらに
復活とか復活とか復活とか発展。よし、来た。男の突っ張りチャンス、お願い。すげえ、いいですね、ヤクモの。キキー、あー、黒龍マジかよ、負けちゃった。今チャンスだったって。うわー、ショック。もう一回行きましょう。出玉があるので再開します。お、発展。緑、OK、あー来た。本日2度目のライトニングフェイスオブガロー、まあ、そして超魔竜。さっきやられてっかな。赤でお願いします。ローリングクロー、あ、赤あるで、あるで。まあ、当たることに意味があるよ。唐突だった。全然お願いします。こっち側だよ。53% が引けない。またしても時短になってしまいましたが、147で当たるならもうちょっと早く来てくれればとも思う。お、入った、ギブアゾーン。よかった。もう今日本当当たらないかと思った。もう
でも残りわずかですが、すいません何も起こらない、怖い怖い、来るとなんとなく当たらない気がしてしまう私。4台行きました、4台目で当たりまして、当たった、当たりました、時短、はい、その後はいはい、ちゃんと ST 入れまして、うん、おー2連、はいはいはい、はい、続けまして、はい、ジャグラー、はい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 、ペカりまして、おビッグ、おー来た、で時間です、いっぱい走りました、いっぱい走りました、今日のすべてです、今のが、はい、お疲れ様です、お疲れ様です、結果がですね、投資、はい、ここは38本、おーい、38.5本、回収 15.5 本で、枚数にしまして、はい、マイナス1081枚でございます、お疲れ様でした回収参りました、一応ちょっとだけ、いい勝負よ、あ、本当ですか、お願いします、めっちゃいい勝負、いやそこを狙ってたんですよ、私、あ、私もちょっと最後どうしようか迷って、ジャグラーでペカルしたらいける気がすると、いやそうなんですよ、そうなんですよ、私も最終的に、うん、あの定量制のパチンコ行って、うん、そうなんですよ、いける気がすると思ったんですよ、ここ定量あるんですよね、あったんですよ、チャレンジボックス、そうなんですよ、あそこに行って投資を少なく、もし当たった場合、うん、定量でも勝てると、そうですね、で打ったんですけど、さあ結果、はい、さあ朝からですね地獄少女を打ちまして、はい、まあ、なんかこうちょっと期待できる展開ではあったんですけど、はい、やっぱ伸ばせずにちょっと終了してしまいまして、シリスボーミでこう終わり、そこでは1万2000円投資だったんです、おー、割と低投資で、そうなんです、でサンダーに行きたかったんですけど、うん、結構皆さんカチカチくんとかを持ちながら立ち回ってる方がたくさんいらっしゃったので、そうなんですよ、このお店ちょっとレベルが高くてですね、商いの中に売ってるなって思える台が自分では見つけられなかったんで、うん、その時はなのでそこの定量のコーナーに行きまして、はい、だったんですよ、まあ、マックスタイプですから、何言ったの、です、ね、最初はごっちゃんです、おー行きまして、ね、でちょっと当たりそうな演出が来たんですよ、はい、まあ、外しまして、あら、でその後自分が自信のあるリングに行って当たらずで、でもそんなに投資が行ってないから、あ、マジですか、行ってんじゃないかなと踏んで、はい、ギリギリでやめました。で、私の玉枚数がマイナス1000。はい。ここまでは一緒です。一緒です。
さあ残り、はい、11枚です。うわー、そのさ何枚ですかこれ。70枚です。70枚差ですよ。うわ、ペカって即読みしとけばよかったんだ。正解それ。70枚使っちゃったか。そうですね。弱で狙っちゃったでしょ。狙っちゃいました。100まで回しちゃいました。ちょっと10分はもったいないなと思って。はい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 、私もギリギリまで粘って。うわー、いやほんとちょっとの差ですね。悔しい。よし、ありがとうございます。勝ちました。いやでも初めて来ていただいたので、あの今度裏ではおもてなし番組で有名なんで。あ、そうなんですか。あ、そうなんです。おもてなしていただいた感じで、はい、ゲストの方にもいい思いして帰っていただくっていうのが。そうです、はい、まあ、いい思いはあんまりはしてないんですけど、勝っていい思いしたら一番良かったんですけど、ちょっと負けちゃったけど、ね、まあ、それよりもちょっと負けてもらったので、はい、でまあ、少しその辺は気持ちが軽くなりました。はい、ではもう一つの、ね、これで私はいっぱいということなので、次が、はい、次で私が勝てば引き分けでございます。そういうのがあるんですね。ドローに持ち込める。そういうのが、ね、そうなんですよ。なるほど。私はもうダブルパンチか引き分けしかないんですよ、この番組。なるほどですね。なるほどですね。まあできればね。そうなんです。私はダブルパンチで、ね、やってやりたいところではありますけれども、はい、では結果の方いきますか。はい、では結果の方いきたいんですけども、はい、セカンドシーズンはセカンドシーズンでランキング付けをしておりまして、はいはいはい、1回目みさおさんをお呼びしました。はい、はい、で20点満点の格付けで私が15点。おお、すごい。みさおちゃんが12点だよね。で私が今1でございます。マジかー。ということで暫定3位までは確定しております。なるほど。3位以内は、なるほど。今のところは3位以内を取れるということで、さあ私は何点、どこに入るかですね。どこかな。はい、お願いします。はい、はい、井上由美子選手、はい、10 2点。あ、お、さおちゃんと一緒だ。あ、どういうあれですか。そんな気はしてたな、はい、で、スーパーコンピューターが、はい、弾き出した、はい、いいですか。いいですよ。何ですか。かなり強気な性格のあなた、お周りからは少し怖がられてしまっている可能性もあります。すげえ優しいよね。そんなあなたはシューベルトの子守歌を奏でながら男性と接してください。どういうことだこれ。そうすればおのずと男性は近寄ってくるでしょう。いやでもスーパーコンピューターが言うな。スパコンが、スパコンが弾き出したならシューベルトの子守歌からまず調べるところから。そうですね。それを知らないことがまずまたちょっと格付けに左右されるっていう、そういうことなんですね。ところなんですかね。あの大まかなこの格付けで何が分かるかっていうのは私が言っていいですか。ないですよ。ないですか。この格付けがですね、はい、いい女度チェック、いい女度チェックイオナドチェックっていう名目の格付けだったわけなんですよ。なるほど。じゃあいい女じゃないってことですね。すいません。なんかすいません。なんか朝から朝からあんなね大中小の話をしときつつも、なんかすいません。1位の方ですね。はい、ありがとうございます。いい女なわけですね。はい、3人の中でもトップの、はい、そうなんです。すいません。いやでもね、私とみさおちゃんは確かにいい女じゃないから、ね、いやそんなことないですよ。あの、なんていうんですかね、私勝手なイメージですけど、ちょっと怖いと思ってました。あらその格闘技をされてるっていう、なんていうんですかね、イメージですよ、イメージ。はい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 、オラオラなのかな。でもね、でもね、多分ね、みさおちゃんの方が怖いぞ。絶対怖いぞ。うん、かもしれない。あのね、結構ね、男っぽいんですよ。わかります、そうですそうですそうです。サバサバしてるんで。そうなんですよ。ない、ある2回来ていただいて、本当、なんですかね、たくましいというか。そうなんですよ。そうなんですよ。なんか見た目からは想像つかない性格で、本当、ない、なくて。そうなんですよね。さらっとしてる感じの。はい、私、よく一緒にいるのでわかります、うん、多分同じ点数ぐらいだなって。違う感じのあれですけどね。はい、なるほど。私はシューベルトの子守歌。はい、はい、覚えましょう。覚えましょう。どんな感じなんですかね。でもそれ奏でながら男の人と一緒にいたらなんだこいつって思われそうですよね。いや絶対返事でしょ。おかしいでしょ。そもそも私ないでしょ。多分
シューベルトだったら番組流せると思うんで、この辺かかってあこれです、シューベルトの子守唄、はい、どうぞ聴いてください。はい、こんな感じ、はい、はい、こんな感じで、そうしたら私は女度上がるってことですよね。そうですね、いい女度が、はい、母性本能を出すってことじゃないですか。母性本能、あ、子守唄だから、うん、子供いるのに子供いるのに母性が出てない音、まだあのやばい、あ、まだ若さが保ててるってことじゃないですか。そう言ってくださればいいですけど、まあ、もうちょい母性を、はいはい、出していきます、頑張ります、はい、はい、ということで1台ドローですね、ドローですね、よかったです、いい女で買ったっていうことですよ多分視聴者さんもそれを望んでたと思うんですよ。あ、本当ですか、いい女が、大丈夫かな、私もうファーストシーズンがズタボロだったんですよ。あ、そうなんですか、はい、もう性格悪い、手玉が出せない、おでも最下位だったんで。あ、マジですか、はい、じゃあセカンドシーズンはちょっと、ね、はい、今はとりあえず、はい、トップなので、はい、引き続き頑張りたい、頑張っていただきたいと思います。なのでまた ぜひ出玉の方で、はい、そうですね、リベンジの方を応援するかもしれない。次はだから2人とも勝って勝負しましょう、はい、そうですね、プラスの戦いをしたい、はい、ということでまたぜひリベンジさせていただきたいと思います。またぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあまた次回ご覧ください、はい、ありがとうございます。バイバーイ。